力を加えても割れないんですよ。今日はバルーンを手でカットするやり方をお伝えします。このバルーンというのは皆さんご存知の通り、ゴムでまずできています。中が空気で。で、ゴムなので伸びる特性がありますよね。なので、この横の力、こう引っ張る力にはバルーンとても強いです。皆さんもこれグッてこう、ちょっと引っ張っていたら分かると思うんですけど、かなりの力を加えても割れないんですよ。この力には強いですけど、この力には弱いんですね。割る前に手の形を見せますが、こうじゃないです。決してこう、さっていう感じの、まず力のかけ方をして、こう来たら、こう指はですね、親指と人差し指のこの腹の部分を私は使っています。なので、風船があるとどうしても見えないのでね、この動画で非常にお伝えしづらいんですけど、指の形だけ切りますと、こんな風になってます。こんな風に。それでこう。この指で切るっていうのが何がいいかというと、何か作っていて、残りの部分がまだ風船がいっぱい余っている。でもここにハサミピッて入れちゃうとちょっともったいない。だけど手でこうパッて入れると、また残りこういう風に結んで、使うこともできるし、ハサミを子供たちの前でこう使うのが危ないなっていう時とか、手で切れるといいのかなっていう時もあったりします。切れるとちょっと面白いので、ぜひ皆さんもチャレンジしてみてください。